そんなうち展示行った時花火ほっと聞いたはやな。ちょっとね。見に行ったの？すごいな。泣いてた。泣いてた。屋台。これみんな違うの？屋台に行くためにわざわざ回ってる。みんなで向こうに。ごめんなさい。
速しようか。なんか絵が嫌いになってた。どんなタイプ？待って。ミラさん、公園みたいな。あそこでやって